ファールのフライパンはやっぱりコーティングが優れてるっていう印象ですね。卵料理もスルスルっと滑るので料理がすごい楽になりましたね。昔は熱いまま冷水をかけてたんですけど、最近は柔らかいスポンジで冷めてから洗っているのでだいぶ長持ちするようになりましたね。2年ぐらい使い込んだものでもコーティングの効果はほとんど変わらないんじゃないですかね。便利な分一生使えるわけじゃなくて、買い替えの時期の見極めも大事なんですよ。炒めてる時にこびりついてきたり、洗っている時に水はけが悪くなってきたら買い替えの時期なんじゃないかなと思います。油も少しで済む分ヘルシーだし、熱伝導も優れているので普段の料理のクオリティを一気にアップできますよね。みんなが笑顔になる食卓で毎日使うものなので、定期的に買い替えながらいいコンディションで料理をすることにはこだわりたいですよね。